都市化が進み自然が残り少なくなりましたが、秋の深まりはかつて文学者たちの心を捉えた武蔵野の面影を私たちに思い出させます。三鷹ゆかりの詩人たちがいます。十五夜お月さん、千堂小唄などで知られる野口雨情はお隣の武蔵野村に住み、朝な夕な井の頭の池を散策したといいます。井の頭公園の池のたもとに野口雨情の井の頭音頭の碑が立っています。玉川上水に秋が深まります。同様、赤とんぼを作詞した三木露風も三鷹に住み三鷹を愛した詩人です。北原白秋と並び称され、詩の世界に一時代を築き、日本の近代史に不滅の足跡を記しました。三木露風は明治22年兵庫県の小さな城下町辰野町、現在の辰野市に生まれました。露風は三鷹市牟礼の家を遠い霞の荘、遠霞荘と名付けています。幼少年時代を過ごした辰野の武家町、霞城の霞と武蔵野にたなびく霞にかけられています。昭和3年から昭和39年交通事故で亡くなるまで36年間ここに住みました。露風の墓は牟礼瞳街道に沿う大聖寺別院にあります。夕暮れになると三鷹の町に赤とんぼのメロディーが流れます。三木露風は深く日本のふるさとの原風景を見た詩人の一人でした。宮修司は牟礼の地神田川井の頭公園を愛し、数多くの歌に詠んだ歌人です。早春、神田川に川蝉を見ました。水ぬるみ桜のつぼみのほころぶ頃、夫人の宮秀子さんに思い出を伺いました。流れつつ藁も芥も永遠に向かう側ごとく水の重荷あり、
ただ一人思いあぐみて昼いるに草間を下り群れの川行く。宮修司という人は生まれが新潟の大野川のほとりでございましたから、川というものに非常に愛着を持っておりました。三鷹のこの神田川のほとりに住まいを決めましたのも、いわば川に惹かれて自分の原風景をここに求めたのではないかと思います。庭境の南側、東南側に神田川の源流が流れておりましたので、そこに自分の憩いを求めたように思います。土地を決めますときに草を一本ちぎって川に流しましたら、水の上をずっと草が流れてきまして、それを非常に喜んでおりました。昭和30年頃のことでございます。宮修司は三鷹の桜を詠んだ歌を多く残しています。池の重に真昼静けく花は照り、お雪の桜今を満開、我が巡り風に流るる花びらの、輝かざるはなき園の道、水面に枝の伸びつつ咲きふくる、桜は青き影たたみ合う。三鷹の町に足跡を記した文学者たちは多い。吉野左衛門、おさらぎ次郎、亀井勝一郎、田中秀光、吉田一水、瀬戸内晴美、武田茂太郎、小林美代子、いずれも三鷹の町の忘れ得ぬ人々です。三鷹市はその豊かな歩みを大切に受け継いで、次の世紀へ素晴らしい文化を育んでいくことでしょう。